老眼だって思っちゃう人結構いるんですね。あなたが今見づらいの、白内障です？老眼です？どっちです？これ、見分け方があるんです。眼科医の稲本です。今日は白内障セルフチェックと白内障の症状についてお話しします。ということで、まずセルフチェックやっていただこうと思うんで、これ見てください。で、なんて書いてあるのかについてチェックしてみてください。どうぞ。ということで見ていただきました。なんて書いてあるか。A, B, C, D, E って書いてあります。全部見えましたか？全部見えなかったって人いると思うんですよ。これは問題なんですね。なんでか。これが白内障の初期症状で見えなくなりやすいものだからです。どういうことなのか。白内障の初期症状というのは、よく視力が下がるだとか言いますけども、視力が下がるのはある程度白内障悪くなってからなんですよ。例えば70代だとかなってくると視力下がってくる人もいますよね。でも40代、50代、60代とかぐらいの時ってそこまで視力下がらない人もいらっしゃるんです。するとまず何が起きてくるか。最初はコントラスト感度といって色合いが分かりにくくなってくるんですね。今回出させていただいたのは黒地に青の文字です。で、この青の文字がしっかり青で黒と差がある場合はコントラストが高いって言って、でコントラストが低くなってくる、つまり青がちょっと黒寄りになってくるんですよ。すると見分けにくくなってくる。で、白内障がない人の場合はちょっとぐらい差があって、それでも全部見えちゃう。大丈夫なる ABCDE 全部見えるわけですが、白内障がある場合はこの色の差が分かりにくくなるので、最後の E だけ見えないとか、もうちょっと ABCD まで見えないとか、ABC までしか見えないとか、全部見えないってなるとさすがにもっと大きい病気かもしれないんで、基本的にはそんな感じと思ってください。じゃあ、なんで色合いが見づらくなってくるのか。白内障というのは確かに白内障、白くレンズがなる、ね。目の玉の中には、これ目の玉の模型なんですけど、開けてみると中に水晶体というレンズが入っています。こんな感じのレンズが入っているんですね。このレンズが白から黄色に変わってくるのが白内障です。なので、色付きのサングラスをしているような状態なんですよ。サングラスとか色付きのしてみると、なんか普段と色合いが違って見えたりするって経験ありませんか？それなんですね。それがもう24時間自動的にあなたに組み込まれてるっていうのが白内障の状態なんです。色合いが悪かったって何の問題もないでしょ。思いますよね。でも、例えばお化粧をする場合、その色合いが分かりにくくて化粧が濃くなりすぎてしまったり、お洋服を選ぶときに色合いがちょっとビビッドになりすぎてしまったりだとか、逆に地味になりすぎてしまったりってこともあるんですね。それ以外に普段、例えば、注意書きとかあるのは見逃してしまったり、そして階段ですね。階段っていうのも段差があるじゃないですか。この段差っていうのはもちろん遠近感とかいろいろ見てるんですけど、もう一つは段によって影がついて差がありますよね。いい階段だとその端っこにちょっとテープをつけてくれたりして色を変えてくれたりしてるんですけど、端っこの色変えてなかったりすると、ただの茶色とか木でできた階段とかだと段差が分かりにくくなってくるんですよ。すると何が起きるか。踏み外してこけてしまう。で、階段って1個こけてるだけでズルズルズルっと落ちてしまって、例えば足の骨折、特に大腿骨頸部骨折って言って足の付け根を骨折してしまうと結構重症になってしまうんですよね。なので、もし今回の検査がちょっと問題があって眼科に行きましたと。で、まだ手術するほどでもないって場合は、ご自宅の階段気をつけてください。階段がちゃんと段差分かりやすくなってるか。分かりにくいんだったら、端っこにテープをつけて色合いをはっきりさせるとか、ちゃんとライトを明るくしてあげるとか。特に症状としては、まず今言った色合いの変化だけではなくて、
暗く感じるって方もいらっしゃるんです。どうしてか。ちょっと白っぽかったり黄色いのがかかるわけだから、光が入ってくるのが少なくなっちゃうわけですよね。そうなってくると、例えば夕方見づらいよねとか、そういう風に感じてくるんですね。夜ももちろん見づらいですけど。夜トイレしに行こうって、おしっこしに行こうと思った。けれども、足元がちょっと危なくて転びやすくなってしまうとか、そういうことが起きてくるんですね。なので、暗く感じてしまうことが。逆に、眩しく感じる方っていうのもいらっしゃるんですね。例えば、車の運転をしていた。対向車のライトが入ってきて、うわ、すっごい眩しく感じてきた。前はこんな眩しくなかったのに。なんでだろう。白内障になったら、さっき言ったように色がつくわけだから。色付きのサングラスしてるようなもんだから。普通に考えたら、暗くなる。これだけが当たり前ですよね。じゃあ、なぜ暗くなるんじゃなく、眩しくなってしまうのか。それは、白内障のなり方によって、レンズが一面真っ白になってくる方もいれば、ところどころ色がついてくる人もいるんですね。すると、光が散るんですよ。レンズとかってこういうのがあって、傷がつくとキラキラするのってわかります？このキラキラする現象が起きることによって眩しく感じるので、だから光をしっかり浴びた時に眩しく感じるっていう現象も起きてきます。また、月が3つ見えるとか、4つ見えるとか、物がちょっとブレて見える。こんな見え方になる方もいます。じゃあ、視力が悪くなってるの？視力はそうでもないんですね。ちゃんと見えているのに、2つ3つに見えてしまう。で、この2つ3つに見えるっていうのが、いろんなタイプがあるんですよ。例えば、片目を隠したら1個に見えて、両目で見ると2つに見える。これは、複視、両眼性複視、両方の目で見るときの複視と言って、目の動きの問題ですね。目の玉がまっすぐ向いてくれないで、片方だけが外向いちゃうとか、内向いちゃうとか、上向いちゃう、下向いちゃう。これが両眼性の複視です。この場合は、極端片目眼帯してあげると、ああ、全然普通に見えますってなります。白内障の場合は、両眼性複視ではないです。単眼性複視と言って、片目で見たときに、1つ、2つ、3つ、1つは普通か。2つ、3つって見えてくるんですね。これは、白内障水晶体のレンズ、汚れ、またはその変化によって、ブレてしまうんですね。それによって、2つ、3つに見える。で、普段の生活は2つ、3つに見えないのに、月とか星だけ2つ、3つに見えるんですって方もいらっしゃるんですね。月とか星はまず遠いっていうのもありますよね。だから、そもそもはっきり見づらい。さらには、発光してる、光ってるものなので、ブレて見えやすいっていうことがあります。だからこそ月が2つ3つっていう風に、結構月とかで表現する人が多いんですよね。星が、あんまり星一生懸命見ないのかもしれないですけど、星がいくつも見えますって人はそんなに多くないかなっていう印象がありますね。これまでが見え方の症状です。白内障で見え方以外の症状あるの？初期症状であるんですね。これ何か？疲れてくるってことです。本を読むのが最近はちょっと疲れてきちゃったんです。テレビを見るのも疲れてきちゃいました。なんかパソコンしてるとイライラしてくるんです。これが白内障の初期症状のことがあるんですよ。なんで？見えないだけでしょ。なんで？見えないんだけど、全く見えないわけじゃないですか。例えば、真っ暗だったら疲れないんですよ。だって別に見えないんだから、いや、なんか見えないなって。それで終わりです。でも、全然見える。見えるんだけど、見づらいので、その、ちょっとぼやけた画像を脳が一生懸命補正しながら見るっていうのが、白内障の、初期の頃の状態なんですよ。あまり末期になってくると全然見えなくなってくるんですけどね。ってなってくると、脳が頑張るんだけど、きついんですね。だからこそ、本を読むだ、テレビを見るだ、スマホを見るだ、パソコンを見るだってしていると、前ほど集中力が続かない。疲れてしまう。頭痛がしてしまう。こんな感じで、目の症状なの？なんか違くて、最近、
年取ってイライラしてきたのかなとか、ストレス溜まってるのかなとか、思っちゃいますよね。違うんです。普通に白内障ってことがあるんですね。なので、なんか疲れやすいとか、集中して物が見れない。これが意外と目の病気、白内障ってことがあるってことは知っといていただけるといいと思います。そして、だんだん白内障が進んでくると、視力が下がってくるんですが、白内障で視力が下がってるのに、老眼だって思っちゃう人、結構いるんですね。あなたが今見づらいの、白内障です。老眼です。どっちです？これ、見分け方があるんです。白内障の場合は、遠くが見づらくなる。手元も見づらくなる。どっちとも見づらくなるんです。老眼は、遠くは見えるんです。変わらないんです。手元は見えなくなるんです。だから、遠くも見づらくなってきたら、白内障の可能性があるわけですよね。手元が見づらくなってきたら、老眼、プラス白内障かもしれないけど、老眼が影響としては考えられるわけです。だから、距離によってその見え方や理由が変わってくるので、全部を全部老眼だと勝手に思わないでください。それによって白内障を早く見つけるとか、早めの対処ができることもあるので、私は年で見づらいんだから、これは全部老眼だろうと勝手に考えない方がいいですよってことですね。で、進んでくると、もう頭がもっとしてくるというかな。認知機能が落ちるとか、そういうふうに言われたりだとか、気持ちも沈んでくる。鬱っぽくなってくるとも言われます。認知機能が落ちるというのは、認知機能というのは物を認知して、それで動くわけだから。見えなければ認知できないわけですよ。それは落ちますよね。鬱っぽくなるっていうのはよく暗いと。例えば気持ちが落ち込むと世の中が暗く見えるって言いますよね。同じように、ただ暗く見えるだけで気持ちも落ち込む。だからどっちが先かはわからないけど関連しちゃってるんですよ。なので、意外と気持ちが落ち込んだり、認知機能にも影響してきてしまうので、ある程度進んだら白内障は手術なり治療をお受けになるっていうことが必要であるっていうことは頭に入れといていただけるといいと思います。じゃあ、手術を受けるときどんな感じなの？眩しいのとか痛いのとかっていうのは具体的なそういう動画があるので、ぜひそっちも見ていただければと思います。白内障についてはそれ以外にも受ける時の心構えとか、こういうふうに手術後気をつけた方がいいよとか、手術後こんなトラブルがあるよっていう動画もあるので、ぜひそっちも見ていただければと思います。また、今後も動画見逃さないためにチャンネル登録、ベルマークよろしくお願いします。また、見逃さないように概要欄にメールマガジンっていうのもあるので、それも見ていただければと思います。よろしくお願いします。